사도행전 1장 1절은 데오빌로에게 보낸 편지 속의 한 얘기입니다. 使徒の時一章一節はテオピロに向けたその中に送った手紙の内容です。 먼저 쓴 걸 그리스도에 대한 얘기입니다. 前の章に言っていることはキリストに対してのことです。 여기에서 여러분들이 평생의 천명을 발견해야 돼요. こちらで皆さんは一生の天命を見つけなければなりません。 없으면 찾아야 됩니다. もしそれがないとしたら必ず見つけなければなりません。 왜냐하면 하나님은 준비해 놓으시기 때문입니다. なぜならそれは必ず神様が備えてくださったからです。 다른 거 다 찾았는데 이걸 못 찾았다는 것은 가장 어리석은 짓인 겁니다. 他のことを見つけたけれども天命がないということはとっても愚かなことです。 그 예수님께서 そのイエス様がこう言われました。 감람산으로 부르셨습니다. オリーブの山に彼らを集めました。 이 예수님이 감람산을 부르셔서 40일 동안 하나님 나라의 일을 설명했다. この天命を見つけた者たちを集め、オリーブに集めて40日間神の国のことについて語られました。 여기서 여러분이 두 번째 붙잡아야 될 게 매일 천명을 발견하는 겁니다. 使徒の時一章3、毎日の天命をこちらで発見しなければなりません。 이번에 메시지는 평생 동안 갖고 있어야 됩니다. 평생 천명, 매일 천명입니다. 今回のメッセージは一生のものであります。生涯の天命、毎日の天命。 여기에서 예수님이 이렇게 말씀하셨어요. ではこちらでイエス様はこのように語られました。 하나님 나라의 일을 설명하셨다. 神の国のことについて言われたのです。 굉장한 답이 들어 있습니다. これはものすごい答えがこちらに含まれてあります。 세상 사람들은 잘 사는 것처럼 보이는데 실제로는 고통 속에 있어요. 世の中の人々は見かけはとてもよく見えますけれども、実は苦しみの中に置かれています。 거짓말하는 거죠. 嘘をついてるっていうことであります。 실제로는 고통이 연속되는 겁니다. 実際は苦しみが連続されていくのです。 공부를 잘하는 사람은 영적 문제 더 많아요. 勉強がよくできる人は最も霊的問題が多いかもしれません。 공부 못하는 사람은 무능까지 겹쳐서 영적 문제 더 고통이 돼요. 勉強のできない人は無能もプラスされてより苦しいかもしれません。 돈 많이 가진 사람들을 숨겨놓고 있는데 영적 문제 심각해요. お金のたくさんある方も霊的問題たくさん隠してあると思いますが深刻だと思います。 문제는 돈으로 해결이 안 되는 거예요. 問題はお金があるけれどもお金では解決できないっていうことです。 내가 돈을 많이 가지고 있는데 내 문제를 해결하려고 하는데 돈으로 해결이 안 된단 말이에요. 自分はたくさんのお金があるけど自分が抱えている霊的問題はお金では実は解決されないということです。 그 누구도 빠져나올 수 없습니다. たった一人も誰でもここからは解決されません。 원인을 설명했어요. その原因について説明されています。 이 땅에는 이유 없이 계속 재앙이 임하는 겁니다. この世には理由なく立て続け災いが起きています。 예수님이 그걸 설명해 イエ 줬어요. ス様がそのことをこのように語られました。 앞으로 핍박하고 있는 유대인들은 멸망하게 될 것이다. これから迫害しているあのユダヤ人たちはこれから滅亡されるっていうふうに言われました。 이스라엘을 붙잡고 있는 로마 멸망하게 될 것이다. イスラエルを掌握しているローマはこれから滅亡されるっていうこと。 세상은 살아갈수록 이런 어려움이 올 것이다. 世の中は今後生きるたびにたくさんの問題が生じる。 그 설명을 해고요. その説明をこちらで説明されたのです。 알고 봤더니 지옥 배경이요. なんとその災いのその背景は地獄の背景だったっていうことです。 죽어서도 지옥 가는데 살아있는 동안에도 지옥이요. 死んでも地獄、生きてるっていうことも生き地獄のようになっているのです。 사는 게 지옥이라. つまり生きる、生き地獄です。 어떤 사람은 막 영적 문제 너무 많이 와서 돈도 필요 없고 아무것도 필요 없는 거예요. ある人は霊的問題があまりにも来てしまってお金も何もいらないというふうにまで言います。 예, 날이 갈수록 우울증 환자 늘어나요. 日々、うつ病の患者さんは増えています。 잘 사는 나라일수록 정신병자가 많아요. 先進国であればあるほど精神的に患っている人は多いです。 지옥이에요, 이게. 地獄です。 알고 봤더니 눈에 안 보이는 知ってみるとすべては 사단이 악한 영들을 부려서 계속 어렵게 만드는 거예요. この目に見えないサタンが悪霊を通して続けて苦しみを与えているのです。 예수님께서 답을 주신 겁니다. イエス様は答えを与えてくださいました。
이 문제 해결이 바로 그리스도입니다. 災い地獄サタンの問題を解決した答えがキリストです。 하늘과 땅의 모든 권세를 내게 주셨다. 天と地の一切の権威が授けられたっていうふうに言われています。 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라. 私は世の終わりまでいつも共にいるっていうふうに言われていまし 그래서 た。 가서 모든 족속으로 제자 삼아라. そこで行ってあらゆる民を弟子にしなさいっていうふうに言われたのです。 왜 모든 족속입니까? どうしてあらゆるすべての民でしょうか。 모두가 여기 있기 때문에. すべての民族がこの3つの問題に侵されているからです。 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라. それを行う者に対して世の終わりまでいつも共にいると約束されました。 오늘 일본의 사명자들이 붙잡아야 될 언약입니다. 今日日本の指名者の方々が握るべき答えであります。契約です。 오늘 파송받는 제자들이 붙잡아야 될 언약입니다. そして今日派遣される方々が握るべきこの契約です。 이때부터 매일의 천명을 붙잡는 겁니다. この時から毎日の天命が握れるようになります。 저는 이 답을 얻고 난 뒤에 私はこの答えを受けた後にです。 제가 눈을 뜨는 시간이 있지요. 私が目を覚めた瞬間、 그때부터 その朝からです。 내가 일을 시작하는 시간이 있죠. そして仕事を始めるその時間まで 계속 기도한 겁니다. ずーっと祈りました。 누구나 할 수 있습니다. 誰もができることです。 아침 시간은 아무도 빼앗아갈 수 없어요. 朝の時間帯というのは誰にも奪われません。 아침 시간은 이 사단하고 잠이 빼앗아갈 수 있지 아무도 못 빼앗아요. 朝の時間というのはサタンまたは眠気によって襲われるかもしれませんけれども、他は邪魔されません。 저는 이 시간이 좋더라고요. そこで私は朝起きて仕事ができるまでの支度の時間が良かったです。 그러면 어떨 때는요 4시간도 됩니다. ある時はその時間帯が4時間にもなったり、 어떨 때는 3시간도 あ 됩니다. る時は3時間にもなったり、 시간 암만 없어도 1시간은 됩니다. 時間がどんなになくても1時間ぐらいは余裕があります。 내가 어떨 때는요 새벽 2시에 일어날 때 있어요. ある時は早朝2時に起きたりもしま 그리고 す。 그때부터 계속 하면 어떨 때는 막 6시간, 5시간도 됩니다. そうするともう5時間、6時間の時間のスペースがあります。 어떨 때는 10시간도 돼요. ある時は10時間もやります。 제자들 꼭 그렇게 하시기 바랍니다. 弟子たちの皆様は必ずそうしてください。 아까 영상물이 그렇게 하고 있대요. 그렇게 하시면 돼요. 先ほどの映像の通りにやってくだされば良いと思います。 그러면은 낮에는 응답이 보여요. そうしますと昼っていう時間っていうのは答えがもうまるっきり見えてきます。 낮에는 저절로 응답이 보여요. で昼っていうのはもう自然に答えが見えてきます。 밤이 되면은 미래가 보여요. そして夜になりますと未来が見えるようになります。 확실합니다. 確実にそうです。 예수님 이걸 알려준 イエ 거예요. ス様はこのことについて悟らせてくださいました。 그래서 여러분들이 이거면 다 끝나는 거예요. でこれでもうすべて終わります。 그렇죠. そうだと思います。 그래서 지금부터 이제는 세상 살려야 되니까 중요한 매일의 천명이 남아 있어요. そこで今日から世の中を生かさなければならないので重要な毎日の天命があります。 여 나라라는 답을 보셔야 됩니다. じゃあこちらの国っていう部分に注目してください。 첫째입니다. まず一つ目です。 내 삶을 치유하는 매일의 천명. 私の生活を癒す毎日の天命であります。 내 삶을 치유하는 겁니다. 私自身のこの暮らし全体をです。 두 번째입니다. では2番目です。 나의 私の 병을 치유하는 매일의 천명입니다. 私の病を癒す毎日の天命。 이게 나와요. これが出てくるようになります。 여기 천명을 발견해야 되는 これ 겁니다. を天命として見つけなければなりませ 평생의 ん。 천명이 내게 와 있으면 이때부터 매일 천명을 보게 되는 거죠. 生涯の天命があるなら毎日の天命が見つかります。 드디어 세 번째 겁니다. とうとう3番目に至ります。 세상을 치유하는 매일의 천명. 世の中を癒す毎日の天命。 예, 이 해답과 이 응답이 이 속에 들어 있습니다. このキリストっていう答えが、そしてこの天命を見つけていきますが、それはすべて一章三節の中にキーワードがあるということであります。 그래서 제자들은 저 답을 얻고 난 뒤에 흔들릴 이유가 없었어요. 弟子たちはこの答えを受けた後は全く揺れませんでした。 이단 누명 세웠어요. 異端としてお目にかけられたのです。 흔들리지 않았어요. 揺れませんでした。
돌로 때려 죽였어요. 石で撃たれて死にました。 흔들리지 揺 않았어요. れませんでした。 마가다락방에 모였어요. マルコの奥の間に集まりました。 거기에 모이면 큰일 납니다. そちらに集まったら大変なことになります。 거기에 모였어요. でもそこにも行き 우리 ました。 제자들 기억해야 됩니다. 弟子たちは覚えなければなりません。 거기에 왜 갔습니까? どうしてそこに行ったんでしょうか。 거기 가면 죽는데 왜 そこ 갔습니까? に行けば必ず死ぬっていうことを分かっていても、 알고 갔습니까? 모르고 갔습니까? 死ぬってことを分かったでしょうか、分からなかったでしょうか。 상관없이 갔습니다. 全く関係なしだっていうことで言ったのです。 아시겠죠? 一章三節で 답을 준 겁니다. その答えを与えました。 여기는 뭡니까? じゃあ本論の内容は 답을 가져야 응답이 오는 거예요. 答えを持ってこそこのような毎日の天命が来ます。 자, 답을 주신 그리스도께서 答えを与えてくださったキリストがです。 응답을 주신 겁니다. この応じる答えを 여러분 与えてください 이 ました。 응답의 천명을 볼 줄 알아요. その答えの天命ということを見つけるようにしなければなりません。 어디에서 말합니까? どこででしょうか。 삶을 통해서요. 生活そのものを通してです。 어디서 말합니까? どこででしょうか。 나를 먼저 치유해야 돼요. 私自身から癒さなければなりません。 그리고 세상을 치유하는 거예요. そして世の中を癒していくべきです。 렘드 7명. レムナント7人です。 자, 렘드 1명을 한번 보세요. レムナント7人をよくご覧ください。 그러면 시간이 없기 때문에 렘드 7명과 히브리서 11장과 로마 16장은 성경 전체의 핵입니다. 時間がありませんので、レムナント7人、ヘブル11章の人々、ローマ16章の人々は聖書全体の鍵であります。 여러분이 이 부분만 공부하면 성경 흐름을 잘 본 겁니다. この部分だけを研究しても聖書の流れを全体見通したということになります。 예, 뭐 성경 아무리 많이 읽어도 이 흐름을 못 보면 잘못 읽은 겁니다. 聖書をどんなにたくさん読んでもこの流れが分からなければ間違った見方をしているのです。 여기는 이스라엘이 재앙당한 시대입니다. 実はレムナント7人の時代っていうのはイスラエルが災いを受けた時代です。 예, 이 답을 가진 믿음의 영웅들만 모은 게 히브리서 11장입니다. しかし毎日の天命を見つけた信仰の英雄たちが集まったのがヘブル11章の人物たち 이 です。 완성된 복음으로 제자 노릇한 사람들이 로마서 16장 사람들입니다. そして完成された福音を持って弟子として働いた方がローマ書16章のメンバーたちであります。 자, 잘 보세요. よくご覧ください。 나의 삶 속에서 어떻게 천명을 발견하느냐. 私の生活、暮らしそのものを通してどうやって天命を見つけるのか。 자, 한 명만 예를 들겠습니다. 一人だけを例に挙げます。 요셉입니다. ヨセフです。 여러분 잘 아는 요셉. 皆さんがよくご存知のヨセフ。 자, 보세요. ご覧ください。 어느 날 갑자기 노예로 팔려가게 된 あ 겁니다. る日突然奴隷として売られてしまいました。 어떻게 생각합니까? 皆さんはどのように考えますか。 누가 봐도 망했습니다. 誰が見ても奴隷、それは滅びた状態です。 그렇죠. そうだと思います。 형들은 요셉을 죽이려고 하다가 팔았어요. 兄たちはヨセフを殺そうと思ったけれども、それはいけない、奴隷にしようってことにしたの 자, です。 평생의 천명을 요셉은 이미 가졌어요. しかしヨセフは生涯の天命を先に 그렇죠. 握っていました。そうです。 해, 달, 별이 절하는 세계복음화 천명을 이미 받은 거예요. 月や日が自分に対してお辞儀をする世界福音家のその契約を握っていたのです。 자, 노예로 팔려가는데 어디로 가게 됐냐? 애굽으로 가게 됐어요. 奴隷として売られました。しかし行ったところエジプトです。 거기서 찾은 거예요. そこで見つけました。 절호의 찬스가 옵니다. 絶好のチャンスが来たということ。 세계복음화 하려면 애굽으로 가야 됩니다. 世界福音化をするためには必ずエジプトに行かなければなりませんでした。 그런데 애굽에 갈 길이 し 없잖아요. かしエジプトに行くまでの道のりがなかったのです。 하나님이 애굽으로 가는 길을 열은 겁니다. 神はエジプトに行くその道を開いてくださいま 그게 した。 노예입니다. それが奴隷です。 이걸 발견한 거예요. それを発見しました。 그렇죠. そうです。 천지죠. 다른 사람 보면 망한 줄 아는데 대성공을 한 거예요. 他の人には滅びたように見えますが、実は大成功を成し遂げて出発したのです。 전도 제자들 매일 발견하기를 바랍니다. 伝道弟子の皆様は毎日発見しなければなりません。 비자가 필요 없어. ビザはいりません。ノービザです。 노예로 가니까. 奴隷でありますから。 그렇죠. だと思いませんか。 이미그레이션 통과 필요 없어. 入国管理局に行く必要、入国管理をする必要もありません。 돈도 필요 없어요. お金も全く必要ありません。 완전히 그냥 간 거예요. ただ単にそのまま普通にもう通過しました。 두 번째로 놀라는 천명을 발견했어요. そして2つ目に驚くべき天命を発見していきます。 노예로 갔는데 빵집으로 간 게 아니고 보디발의 집으로 가게 됐어요. 奴隷として売られたがパン屋さんに行ったわけではなく、このポティファルの家に行ったのです。 어마어마한
발견입니다. これはものすごい発見です。 애굽 전체를 움직이는 군대 장관 보디발의 집. エジプト全体をすべて掌握した軍隊の将軍の家、長官の家、ポティパルの家です。 자, 거기서 뭡니까? じゃあそこで何をしたんでし 거기서 ょう。 타업을 한 거예요. そこでトップになりました。 뭐 노예 많이 있겠죠. 奴隷はたくさんいましたけれども、 타업한 し 거. かし奴隷のトップです。 어느 날 누명을 썼어요. ある日、お面にかけられてしまいました。 감옥소로 갑니다. 牢屋の中に入れられてしまいます。 요셉은 말없이 갔습니다. でもヨセフは無言で入っていきました。 왜 그렇습니까? どうしてでしょうか。 감옥소로 간다는 말은 다른 사람이 볼 때는 감옥소로 가는 겁니다. 刑務所、それこそ刑務所の中に入るのです。他人から見たにはそう見えます。 그런데 しかし、 보디발의 집을 나오는 절호의 기회입니다. 実はそれはポティパルの家を出る絶好のチャンスでした。 요셉이 이걸 본 겁니다. ヨセフはそれを見ました。 그 마지막 때 고백했어요. 여호와 하나님께서 나를 인도하셨다고. 最後に告白しました。主なる神が私を導かれたっていうふうに。 감옥소로 들어갔는데 정치인들만 모인 데 갔어요. 刑務所に入ったが、なんとそちらには政治家しか集まらない刑務所の中に入りました。 놀랄 일입니다. 驚くべき予定ではありませんか。 어느 날 총리가 됐어요. ある日、総理になったのです。 상상치도 못할 일이죠. 想像を絶するような働き。 그걸로 끝내면 안 でも 됩니다. それで終わっちゃいけません。 여기서 또 천명을 발견했어요. ここでまたまた天命を発見します。 뭡니까? どんなことを。 세계보고마. 世界福音家です。 쌀 팔면서 お米を売りながらの世界福音 돈 家。 벌어가면서 お金を儲けながらの世界福音家。 세계보고마. 世界福音家です。 그래서 노예로 가는 것은 실패가 아닙니다. そこで奴隷として行ったこと失敗じゃありません。 총리가 된 것 성공 아닙니다. そして総理になったことも成功ではありません。 기억하세요. 記憶してください。 언약의 여정입니다. これらはすべて契約の旅程です。 아시겠습니까? お分かりでしょうか。 이렇게 매일 천명을 보는 こ 거요. のように毎日の天命を見ていくのです。 저보고 누명을 세웠는데 올해는 저에 대해서 검토를 한다고 합니다. 私もまた汚名状態でありますけれども、今年私のことをまた検討するっていうことであります。 둘 중 하나입니다. 2つのうち1つだと思いますけれども、 저를 풀어주면 세계보고만 하는데 협력할 겁니다. もしも私が汚名じゃなくなるっていうふうに結果が出たならば、世界福音家に協力していくっていうふうに思います。 안 풀어주면 그들이 전혀 모르고 있는 아주 성경적인 더 큰 답을 갖고 있습니다. でも汚名をそのまま汚名状態になっていくならば、彼らがわからない聖書的な奥義、もっともっとそれは深まっていくと思います。 그거 할 겁니다. 私はその通りのことを実行させていくと思ってい 아주 ます。 성경적이면서 복음적이면서도 어마어마한 거 있습니다. とっても聖書的で福音的で、なおかつ偉大なることを展開していこうと思っています。 그래서 なので 전혀 불안하지 않습니다. 全く不安じゃありません。 요셉이 전혀 불안하지 않았어요. ヨセフがまさに不安ではありませんでした。 아시겠습니까? お分かりでしょうか。 뭐 가정의 문제 家庭問題だとか 문제될 거 없어요. 問題ではありません。 가정이 화목해야 돼? 家庭がいつも和解するべきでしょうか。 문제될 거 없어요. 全く問題じゃありません。 가정이 안 화목해? また家庭が不幸せじゃないでしょうか。 문제될 거 없어요. それも問題じゃありません。 요셉이 그랬거든요. ヨセフがそうでありました。 여러분, 그래서 이 부부가 말이요. 한 사람은 굉장히 영적이고 한 사람은 굉장히 육적이다. 例えば夫婦がいて、一人の方はすごく霊的、でも一人はまたすごく肉的だとします。 어째야 돼요? そしたらどういうふうにしたらいいですか。 안 화목한 게 하나님 뜻이에요. それだとあんまり仲が良くないっていうことがすごく聖書的です。神の計画です。そうだと思いませんか。 맞아요, 안 맞아요? そうだと思いませんか。 남편이 이상하다 상관없어요. 旦那様がもしおかしいも関係ありません。 요셉의 형들이 이상하다 ヨ 상관없어요. セフの兄たちがおかしい関係ありません。 알았습니까? お分かりでしょうか。 중요한 천명을 볼 줄 알아야 돼요. 重要なのは事柄に対しての天命を見れるようにしなければなりません。 부부가 너무 화목하다. 좋아요. 夫婦がとっても仲が良いとします。いいと思います。 그러다가 아나니아 사피라처럼 돼요. でもその状態はアナニアとサピラのようになる可能性が大いにあります。
그 부부 얼마나 화목했는지 몰라. その夫婦もとっても 그렇죠 とっても仲が良かったのです。 헌금을 떼먹은데 献金をこっそり持ってってしまいました。 부인이 헌금 떼먹자고 얘기했단 말이야. でその奥様の方か 그렇죠 らこれは半分ぐらい私たちのものにっていうふうに言ったわけです。 그때는 반 죽여버려야 その 돼. 時夫の方はもう半殺しにしなければなりません。 너무 마누라 말 잘 들어가지고 でもあまりにも奥さんの話をよく聞きすぎまして、 둘이 같이 죽어버렸어. 二人とも一緒に死んでしまいました。 자 보세요. でよくご覧ください。 내가 한 명만 예를 들겠습니다. 一人だけをまた例に挙げてみます。 다니엘입니다. ダニエルです。 나라가 잘못돼서 国がうまくいきませんでした。 포로된 そ 겁니다. して捕虜になってしまいました。 거기서 다니엘은 천명을 で 발견했어요. もそこで天命をダニエルは発見します。 그렇죠. そうだと思います。 우상에서 우상 숭배했던 고기, 포도주 먹지 않겠다. 偶像崇拝をするために捧げるブドウ酒だとか肉食べないというふうに言いました。 느부갓네살 왕의 꿈을 해석했어요. またネブカデネザル王の 그렇죠 夢を解き明かしました。 벨사살 왕의 쓴 글씨 해석했어요. そしてベルシャザルの王が書いたその内容もすべて解き明かしました。 다리오 왕이 다니엘을 가장 존중했어요. ダリオスの王が 그렇죠 ダニエルを最も尊重したのです。 그걸 알고도 다니엘이 어려움 당했을 때도 하루에 3번씩 감사하면서 기도했다. それを知っているながらも、そして苦しみの中でも一日に3度祈りました。 아시겠습니까? お分かりでしょうか。 세왕 시대의 총리를 했어요. 이게 보통 일이 아니에요. 3人の王がいた時代のすべての総理を務めたもの、普通の人物ではありません。 왜냐? 삶 속에서 천명을 본 なぜ 거예요. なら自分の生活の中ですでに天命を見つけたからです。 한 명만 더 예를 들겠습니다. そしてもう一人だけを例に挙げます。 브리스가 부부입니다. プリスクラ夫婦であります。 국제 결혼했어요. 国際結婚をなさいました。 국제 결혼이 굉장히 영적으로 안 맞을 때 많지만요. 굉장한 답이 들어있어요. 国際結婚はたびたび霊的にすごく合わない時もあるかもしれませんが、すごい答えがそこに秘められてあります。 한국 사람이 일본 와서 일본 사람과 결혼한 사람인데 결혼 자체가 대성공이요. 韓国の方が日本に来て日本の方と結婚されたってことは結婚自体が大成功だと思います。 왜냐? なぜなら 이 대열에 섰어요. このプリスカとアキラと同じようなこの隊列に立ったからです。 그 일본 남자들 됐으면 한국 여자하고 결혼하세요. で日本人の男性の方々は韓国の女性の方々と結婚してください。可能な限り。 한국 여자 좀 셉니다. 그래도 参考にするのは韓国の女性はちょっと強いっていうことを参考にしてください。 어려움 당한 줄 알았는데 이 사람들이 바울을 만나게 된 겁니다. このプリスキラ夫婦 그렇죠 は苦しみの中でパウロと出会います。 바울을 만나고 난 뒤에 전도자의 동역자가 됐어요. パウロと出会った後、伝道者の同労者になっていきます。 로마 복음화의 주역이 된 겁니다. そしてローマの福音家の主役になりました。 여러분은 지금부터 삶을 통해서 매일 천명을 찾아내라. 皆さんはこれから生活を通して毎日の天命を発見してください。 근본 치유하는 천명을 찾아내라. そして次は根本を癒す天命を見つけてください。 21가지. それは21を通してです。 21가지는 못 알아듣는 사람은 찾아보세요. 21がまだわからない方はこれを見つけてみてください。 예배 치유하는 천명을 매일 찾아라. また礼拝を癒す天命を毎日見つけてください。 5가지 비밀. それは5つの奥義を通してです。 여러분의 산업을 치유하는 천명을 매일같이 찾아내라. そして皆さんの産業を癒す毎日の天命を見つけてください。 7가지. 7つを持ってです。 세상을 치유하는 소통 천명을 매일같이 찾아내라. そして世の中を癒すその疎通の9つのポイントで皆さんが見つけてみてください。 이러면 여러분 벌써 아셔야 돼요. 찾아내세요. こう書いただけですぐに皆さんがキャッチできるような状態でなければなりません。 지금 이 설명 다 하려면 일주일 해야 돼요. この62をですね、説明するということは1週間以上時間がかかります。 그래서 메시지를 늘 듣고 있는 사람은 아 금방 알 겁니다. なのでメッセージの流れに乗っている方はすぐにパッとわかると思います。 참으로
성공해야 됩니다. そして誠に成功しなければなりません。 여러분의 사업이 전도 선교에 쓰임 받는다면 성공인 겁니다. 皆様の産業が伝道宣教に用いられているならば本当に成功していると思います。 20가지 전략. それが20の戦略です。 그렇죠? そうだと思います。 이게 다 들어있어요. この中に全て入っています。 지금부터 여러분들은 이제는 그냥 하지 말고 세상을 치유하는 천명을 찾으래라. 今から皆さんはただではなく世の中を癒す天命を見つけてください。 거기가 어딥니까? じゃあそこがどこでしょうか。 많은 사람들은 어려움 당하고 있습니다. 多くの人々は苦しみを受けています。 복지전도. なので福祉伝道であります。 복지하는 게 문제가 아닙니다. 전도. 福祉をすることじゃなく福祉伝道をしなければなりません。 복지전도 치유입니다. 福祉伝道として癒しですから福祉伝道癒し NGO. そして NGO の癒しです。 지금 안 되는 사람들 가득 찼습니다. 今は成り立っていない人たちがたくさんいます。 미자립. 未自立の癒しです。 일본 문화 좋은 거 많습니다. 그런데 잘못된 문화를 치유해야 돼요. 日本の文化良いものたくさんありますが間違っている部分を癒していかなければなりません。文化の癒し 지금 다민족 몰려들고 있습니다. そして多民族が大勢集まっています。多民族の癒し 많은 전쟁 때문에 전 세계는 난민들이 흔들리고 있습니다. 戦争のために全世界は難民だらけであります。 엘리트들 そしてエリートたちも 병들어 있습니다. 皆病んでいる状態です。 이들을 치유하는 포인트를 찾아내는데 그게 천명입니다. 彼らを癒すポイントを見つけたがそれが天命であります。 여러분이 걱정하지 말아야 될 것은 이 부분은 안 외워도 됩니다. 皆様が心配しなくても良いのはこの本論の内容っていうのは覚えなくてもいいことです。 여러분이 이 속에 있으면 매일같이 응답으로 다가오게 됩니다. キリストの答えの中にいるならば毎日のように答えとして自分に近づいてきます。 뭐가 말입니까? どんな内容がでしょうか。 여러분의 모든 삶 속에는 천명이 들어있어요. 皆様の生活全般に天命が入っています。 더 중요한 것은 여러분의 모든 개인 속에는 하나님의 매일 같은 천명들이 들어있어요. もっと重要なのは皆様個人個人一人一人の中に毎日の天命が含まれています。 이제 세상 사는 천명을 발견하게 되는 なの 겁니다. で世の中を生かす天命をそこから発見できるようになるのです。 자, 매일같이. 毎日のようにです。 자, 그러면 아기꼬를 만났단 말이죠. 例えば私がアキコに会ったとします。 아기꼬에게 반드시 주어야 될 천명이 있어요. 私がアキコに与えなければならない毎日の天命があります。 그게 뭡니까? それは何でしょうか。 통역. 通訳を。 천명이에요. それは 그렇죠? 天命です。 그러니까 얼마나 일본말 잘합니까? 日本語がこのように話せていますけれども、 생기기도 일본 사람 비슷하게 생겼잖아요. 顔つきも 그렇죠 日本人のようにちょっとそう 나 처음에 일본 사람인 줄 알았어. 얼마나 일본말 最 잘하는지. 初は日本人なのかなっていうふうに思いましたけれども、 모든 사람에게 있습니다. すべての方々にこの毎日の天命があります。 매일 있습니다. 毎日の天命。 여기서 주의해야 될 게 있어요. しかしここで注意することがあります。 여러분이 이 부분을 보면은 거의 문제가 발생했잖아요. 生きること自体が問題がたくさんありますから問題が発見できるようになると思います。 이 문제가 전혀 문제가 아니라는 겁니다. でもその問題が全く問題じゃないっていうことを。 여러분에게 있는 문제는 전부 천명을 발견할 수 있는 엄청난 기회가 되는 것이다. そして皆さんにある問題はすべて天命を見つけるそのきっかけになるということです。 자, 이 속에는 뭐가 들어있습니까? じゃあそして2番目の部分はどんなことでしょう 예, か。 굉장히 많은 것처럼 보이지만은 아닙니다. 2番目にはいろんなたくさんあるように見えますけれどもこれは違います。 진짜 응답이 있는 거죠. 本当の答え、刻印霊体質です。 나의 각인, 불의, 체질을 바꾸는 하나님의 놀라운 역사를 나시는 거예요. 私の刻印霊体質を完全に取り替える神の働きです。 이거는 뭡니까? じゃあ3番目の部分です。 모든 현장입니다. すべての現場を指しています。 여기에 천명들이 들어있어요. こちらに天命が含まれてあります。 자, 열심히 하는 게 문제가 아니라 이것만 찾기만 하면 하나님의 역사는 일어나게 돼 있어요. 一生懸命やることが重要なのではなく見つけるだけで見働きが起きるっていうことであります。 예, 평생 잊어버리지 말기 바랍니다. 一生絶対に忘れちゃいけません。 자, 그러면은 어떤 결과가 나옵니까? じゃあそしたら結果的にどういうことになるんでしょうか。 잘 보세요. よくご覧ください。 오직을 갖고 있었기 때문에 一章一節のただ
を持っていたので 요게 숨겨져 있어요. 唯一性っていうのが含まれていた、隠れていました。 하나님이 여러분에게만 주시려고 하는 응답이 숨겨져 있는 神 겁니다. 様が皆様だけにただ隠した唯一性の答えがあるっていうことであります。 유일성. 唯一性、 여기 딱 오는 거예요. これが来るっていうことです。 자, 얼마나 놀라운 じゃあどれ 일입니까? ほど驚くべきことなんでしょうか。 하나님이 일본 땅에만 여러분에게 주시려고 하는 응답이 예비되어 있다. 日本にだけ、そして皆様だけに与えようとした備えられた唯一性があるということです。 예를 들어 봅시다. 例えばです。 하나님께서 요셉을 총리로 준비시킨 겁니다. 神様はヨセフを総理として備えました。 유일한 응답이죠. それは唯一の答えです。 이게 딱 준비되어 있는 これ 겁니다. が備えられた答えです。 어느 날 중요한 시간표가 옵니다. でもある日重要な時刻表が来ます。 여러분이 매일의 천명을 누리고 있으면 어느 날 다윗이 골리앗을 만나게 되는 겁니다. 毎日の天命を味わっていますのは、ある日ダビデはこのようにゴリアテに出会います。 그 누구도 못해요. 다윗만 할 수 있는 일이에요. 誰もができないこと、しかしダビデだけができることを、 기억하시기 それを 바랍니다. 記憶しなければなりません。 하나님이 여러분을 아무도 할 수 없는 곳으로 여러분만 할 수 있는 것을 주실 겁니다. 神は皆さんは誰もできないこと、皆様だけができるところに導いてくださるはずです。 다른 사람이 절대 할 수 없는 일을 하나님은 하게 하실 겁니다. その答えを、そして他の人はできないその仕事を皆様にお与えになります。 이것만 발견하면 この毎日の天命を発見すれば、 아무도 갈 수 없는 장소로 하나님은 여러분을 인도하실 そ 겁니다. して誰も行けない場所を皆様を導いてくださるはずです。 그러면 그들에게 가서 할 수 있는 간증은 하나입니다. すると彼らにあって語れるお証しは一つだけです。 여호와께서 나와 함께 하심으로 主が私と共におられますので、 그 증인입니다. その証人です。 꼭 기억해야 됩니다. そのように覚えてください。 자, 신앙생활이 쉬운 겁니까? 어려운 겁니까? 信仰生活難しいことでしょうか、難しくないことなんでしょうか。 많은 사람 어렵다는데요. 행복한 겁니다. 多くの人々は難しいというふうに言いますが、違い 그렇죠 ます。幸せなことなんです。 그러면 기도도 행복해지는 と 겁니다. いうことは祈りもそれこそ幸せ 그게 になり 기도입니다 ます。それが祈りです。 말씀을 볼 때는 내 각인 뿌리 체질이 막 치유돼요. 御言葉を見ること自体が私の刻印で体質というのが癒されていく過程です。 행복한 시간이 되는 겁니다. だから幸せな時間です。 자, 여기에 있는 사람 가운데 나는 조금 영적 문제도 많고 실제 어려움이 많다 이런 분이 있을 겁니다. もしもこちらにいらっしゃる方の中で、私は霊的問題も確かにあればいろいろと大変だなっていう方いらっしゃるでしょうか。 이거 계속 하세요. そういう方々は今言った本論の内容をず 하는데 っと長く 여기 중요한 걸 하나 찾아야 되는 겁니다. それを継続する際に重要なポイントがあります。 이거 찾으세요. 24時っていう奥義を発見することです。 여러분이 이걸 찾아내면 반드시 이 응답이 옵니다. 自分の24時が発見できたら25時の答えが現れるからです。 그리고 영원히 남는 이 응답이 와요. そして永遠に残る答えが来ます。 자, 여러분이 만약에 나는 지금 막 너무 우울증으로 시달립니다. 例えば私はとってもうつ病で患っています。 그런 사람들 만났을 때 어떡합니까? そういう方に会った時はどうしますか？ 나는 지금 암에 걸려서 죽을 지경이 됐습니다. また私は今がんにかかっています。死にそうです 많지요 という 그런 方 사람들. そういう患者さんたちがい 이런 らっしゃ 사람들 ると思います。 여러분에게 천명을 주는 답을 가지는 そういう 겁니다. 方々に天命を与える答えを握っていなければなりません。 나는 지금 아무리 해도 안 됩니다. 이런 사람이 있을 겁니다. 私は何もかももう全てうまくいきませんっていうことを。 자, 이 답을 찾아 누리는 이걸 가지고 갔어요. この毎日の天命を味わうためのこの資格の内容を持っていってください。 자, 지금부터 여러분 아침에 일어나면 じゃあ今から朝起きた時、 메시지 들으세요. このメッセージを必ず聞いてください。 여러분의 입이 있습니다. そして耳はメッセージを、口の部分、口は 기도하고 고백하세요. 祈りを捧げ、そして告白してください。 여러분 눈으로 보는 거 있습니다. そして目です。目で見ることがあると思います。 이걸 전부 기도로 바꾸세요. これはすべて祈りに変えていくことです。 눈으로 보는 것을 전부 기도 제목으로 바꾸세요. 目に見えるすべての内容を祈りの課題にしてください。 자, 여러분 메시지 듣고
입으로 기도하고 신앙 고백하고 눈으로 본 걸 전부 기도 제목으로 바꾼단 말이에요. 耳でメッセージを聞いて、口で祈って告白し、目で見たすべてのことを祈りの課題にしていくのです。 그러면 하나님이 꼭 원하시는 천명이 보여요. そうすると神様が望んでいる毎日の天命が見えます。 매일 보입니다. 毎日見えます。 여러분의 코 있습니다. そして皆様の鼻があると思います。 여기 있는 사람 대부분 사람들은 귀, 입, 눈, 코 다 있어요. こちらにいらっしゃるすべての方々は 그렇죠. 耳や鼻、また口あると思います。 아침에 딱 일어나면 코는 냄새도 맡지만은요. 우리에게 가장 중요한 거는 건강이에요. 코로 숨 쉬는 겁니다. 鼻っていうのは匂いを嗅ぐものだけじゃなく、私たちの呼吸をさせていくため健康とつながっている部分です。 예, 이거 천천히 하세요. なのでこの力になる呼吸をゆっくりとやってください。 아픈 분들 이거 길게 천천히 하세요. 特に不健康な方はこの呼吸をゆっくりとやってください。 그럼 기도해 보면요. 다 살아납니다. すると全てが生かされていくようになります。 그래서 여러분이 이제 하나님의 말씀 듣지요. で、神の御言葉を聞いていますし、 입으로 기도하지요. 口で祈りますし、 모든 아침에 일하는 것처럼 보이고 현장 가서 보는 것처럼 보이죠. 그게 전부 기도 제목이죠. 全て朝起きて仕事しているように見えますけど、現場に行って祈るその状態です。 이거는 누구나 할 수 있습니다. これは実は誰もができることです。 이게 여러분의 영혼 속에 담기게 됩니다. これらが皆様の魂の奥底に刻まれていきます。 예, 아무도 막을 수 없어요. 誰も止められません。 내 영혼 가운데 하나님의 말씀, 하나님의 능력이 담기면은 아무도 막을 수가 없어요. 私の魂に神の御言葉と力が含まれるならば誰もそれを止められません。 예, 어제 오늘 메시지 여러분 실천해야 됩니다. 언약으로 붙잡으면 승리하게 돼 있습니다. 昨日と今日のメッセージは実践メッセージでありますから、契約として握るだけでも勝利します。 저는 아침에 딱 일어나면요, 그때부터 기도 시작합니다. 朝目を覚ました瞬間から祈りに入ります。私は 보통 한 4시간 동안 だいたい朝4時間ぐらいかけてやります。 다 하면서요. 全部自分の支度をやりな 양치질도 が 하고 ら 뭐 다 하면서요. 歯磨きをしたり全てを支度しながらやっていきます。 아침 기도하는데 어떻게 기도하는 거 하니까 굉장히 천천히 길게 호흡하면서 기도합니다. 朝の祈りのやり方っていうのはゆっくりと呼吸をしながらゆっくりとしたテンポでやっていきます。 그러면 가장 먼저 내 몸이 치유가 돼요. すると私自身の体っていうものがすごく癒されていくっていうことを感じます。 나는 한 30년 동안 그랬어요. 私は30年間これは継続したことです。 그래 지금 제가 단 한 군데도 아픈 데 없어요. で、今私は実は全く不健康なところがありません。 이빨도 한 개도 안 썩었어요. 全く虫歯もありません。 머리 물들인 거 아닙니다. これも私の髪の毛も黒染めしてい 단 한 て 군데도 아픈 데 없어요. 全く痛いところはないのです。 그리고 더 중요한 거 하나님의 말씀이 매일같이 응답으로 다가와요. そしてもっと重要なのは毎日御言葉が答えとして来ているっていうことです。 이미 밤 되면요 방향이 보여요. そして夜になりますと方向性が見えてきます。 설교 얼마나 쉬운지 몰라. 내일 이거 하면 되겠구나. なので説教っていうのも明日はこちらの方向だっていうことで。 그 낮에는 계속 확인돼요. で、昼間っていうのはずっと確認です。 저는 24 행복한 게 뭐냐? 기도할 수 있다는 거예요. 私にとっての24時の幸せっていうのは祈れるっていうことです。 아니 기도를 어떻게 합니까? 가장 쉬워요. 祈りをどうしていますかっていうことをすごく簡単です。 왜냐? 아무도 몰라요. なぜなら 나만 기도해. 誰もわからないことは私だけの世界です。 이게 멋있는 사람 만났다. 例えばすごく立派な人に会ったとします。 기도되잖아요. で、祈れるっていうふうに祈りが出てくる。 하나님 이런 멋있는 사람 만나서 감사합니다. 神様このような立派な人たちに会って本当に感謝しますっていうふうに 세계복음화에 사용해 주옵소서. 世界福音化に用いてください。 그게 기도잖아요. で、そのように出てき 아무도 ます。 몰라. 내 혼자 그러기도 안. でも私が何を祈っているかは誰も分かりません。 이상한 사람 만났다. 例えばちょっとおかしい人に会いました。 그러면요. 당신이 왜 그리 이상해 하면 싸움 된다니까요. そしたら口でどうしてそんなにおかしいんですかって言えば喧嘩になります。 그때 기도로요. その時に祈ります。 하나님 왜 저리 이상한 인간이 있습니까? どうしてあんなにおかしい人がいるんでしょうか。 그기도요 そういうのが全部 그렇죠 祈りです。祈り。 신문도 그냥 보면 피곤해요. 기도하면서 읽어요. 新聞もただ読むとすごく疲れるんです。祈りながら見ると良いです。 나는 암에 걸렸다. 그런 분 계십니까? もし私はがんに今かかっていますという方いらっしゃいますか？ 4가지 하세요. この資格の4つの内容をやってください。必ずやってみてください。 나는 옛날에 암 걸린 적이 있다. 반드시 해야 됩니다. また過去がんになってましたっていう方はこの4つの内容を。 아니 이게 뭔데 그렇습니까? 이게 전부
내게 각인되는 겁니다. 実はこの四角の4つすべて私に刻印となるからです。 그리고 이 귀, 입, 눈 중에서요 가장 내 몸을 살리는 것은 코입니다. この耳や口、目ありますけれど、一番私を健康にしてくれるのはこの鼻の部分です。 그리고 제가 보기로는 환자 가운데 제일 심각한 환자가요 축농증 환자예요. 코가 호흡이 잘 안 되면 잘 で、私 제일 が思う 힘든 に一 겁니다. 番深刻な患者さんというのはこの中脳にかかっている患者さんだと思います。 여러분이 코 막아보고 입으로 숨 쉬면 죽습니다. 鼻をこう全部息ができないようにしてしまいますと、口で息を吸うと死んでしまいます。 이걸 가지고 24해라. これを持って24時やることです。 여러분이 회사 안에 들어가서 이걸 24하고 있으면 어느 날 이 문이 열려요. 会社に入って24時やりますと本論の1、2、 그렇죠 3の内容が開かれます。 여러분은 어려움 당하고 있는데 나는 24 매일 1000명 누리고 있으면 어느 날 이 세 가지 문이 열린다니까. 実は今苦しいけど毎日の天命でこうやっていきますと本論の内容が展開されます。 그래서 여기에 빠져 있는 사람들을 살려낼 수가 そ 있어요. こで災い地獄サタンにいる人たちを生かすことができる。 이걸 보고 하나님의 나라. これらを指して神の国っていうふうに言います。 하나님의 나라 일을 40일 동안 말씀하시니라. 神の国のことについて40日間語られたと言われています。 거의 다 병이 있을 겁니다. ほとんどの人々はどっかしら病んでらっしゃると思いま 거의 す。 다 아픈 데 있을 どっ 거예요. かしら痛いところ体のあると思います。 요거 하세요. 四角の4つやってください。お 아시겠죠? 分かりでしょうか。 아침에 눈 딱 뜨면 기도 시작하세요. 朝目を覚めた瞬間祈りに入っていくことです。 말씀 확인하세요. 御言葉をまた確認することです。 또 말씀 들으세요. また御言葉を聞くことです。 아침에 하면 시간 없어요. 말씀 들으세요. 朝だけじゃないと時間がありませんので御言葉を聞く 그리고 こと。 어차피 씻어야 될 거 아닙니까? 씻으면서. どうせ私たちは洗顔して洗わなければなりません。洗いながら。 어차피 여러분들이 뭐 옷도 준비하고 다 해야 될 거 아니에요. どうせ私たちは着替えたり支度をしていき 다 ます。 하면서 기도하세요. それをやりながら祈るっていうことです。 기도하는데 이걸 꼭 하세요. 祈るときに必ずこの4つのお花の呼吸をやってください。 그래서 하나님이 이 코를 주신 겁니다. だから皆様に花が与えられたのです。 그러면요, 여러분이 몸들이 살아나요. そうすると皆さんの体が生かされて生き生きとしてい 그리고 きます。 여러분의 영이 살아나요. そして皆さんの魂が生かされます。 아, 저는 나 우울증 쓰다는데 그게 없어지기 시작해요. うつ病でいつもブルーだった私がすごく元気に 그게 なった。 갑자기 없어지면 안 돼요. 왜냐하면 내 몸에 각인돼서 없어져야 돼요. このうつ病、うつ 그렇죠 の状態も一気になくなっちゃいけません。刻印、内容が刻印されてこそなくなる。 하나님의 말씀, 하나님의 능력이 내게 각인되기 시작하니까 그 병들이 없어지기 시작하는 거예요. 御言葉とそして力が刻印されるから病んでる部分が消えていくのです。 그래서 한국에 말 알아듣는 사람 몇 명 나오다가 야, 니 해봐. で、韓国でもこういう言葉をよく理解できる弟子が出てきたらこれやってみなさいっていうふうに指示します。 암 환자들 모아놓고 해봐. 特にがんの患者さんを集めてこれやってくださいっていうふうに。 말씀 듣도록 해주라. まずは御言葉を聞けるようにさせてあげなさい。 말씀 쓰도록 해주라. 御言葉を書き写しができるようにしてあげなさい。 말씀 읽고 말하도록 해주라. そして御言葉を口を出して読んで 기도하게 語れる 만들어줘라. ように、そして祈れるように、 그리고 반드시 이거 하면서 해라. そして必ず鼻で呼吸をしながらやりなさい。 여기 의사 안 계십니까? こちらに医者の先生方いらっしゃいますか？ 지금 우리 여러분들이 이해가 안 되죠. おそらく皆さんは理解できない部分はあると思います。 의사는 고치는 사람이에요. 医者っていうのは実は治療して治す方です。 하나님의 말씀과 이거는 우리를 살리는 で 거예요. も御言葉とこの 그렇 4 죠 つの内容は実は生かすものであるの 내 です。 몸을 고치는 거는 의사가 하는 의사는 그것밖에 못해요. 살리는 거는 못해요. 治すパートは医者の先生方がやればいいんですが、生かすっていうことはできません。 여러분들이 이제 내일부터 시작하시고 오늘부터 시작하세요. そこで皆さんは明日からそして今日から即始めてください。 그러면 문제가 온 줄 알았는데 응답이 오기 そ 시작해요. したら問題だと思ってきたことが全部答えだったということを。 나는 과거에 살아온 것이 전부 어려움인 줄 알았는데 발판이 돼요. そして過去の生きてきた全てが苦しみだと思ったら答えだったということになります。 드디어 내가 배웠던 모든 것이 발판이 돼요. 私が学んできた全ての事柄が土台だったということに気づいていきます。 그거 되도록 바꾸는 겁니다. そうなれるように全てをチェンジしていくのです。 나에게 있었던 심각한 영적 문제가 바뀌어서 정인이 돼요. 私にある深刻問題が全て取り替わって承認となるのです。 그래서 흑암에 빠진 세상을 살리게 되는 겁니다. そこで結局はこの暗闇に落ちた世の中を生かせるようになるのです。 7 현장을요. この7つの現場をもです。
아시겠죠? お分かりでしょうか。 매일 천명. 毎日天命です。 이제 한 개 남아 있습니다. で、一つだけまた残ってます。 그거는 오후에. それは午後の時間、またお話しします。 이번에 세 가지만 닦아주고 아무 걱정하지 말고 이 속으로 들어가세요. 今回は3つのことだけを持ちまして、何も心配なさらずにキリストの答えに入ってください。 전도 제자 5명 세워졌는데 여러분 정인이거든요. 伝道弟子5名の方が立てられましたけれども、皆様が証人です。 무조건 이건 알고 있으니까 무조건 1위로 들어가세요. 皆さんはこの上の位置に3番分かりますから、この祈りの四角の中に入ってください。朝からの 평생 동안 하세요. それを一生涯やってください。 그러면 여러분에게 영답 그대로 옵니다. すると本論のこの部分の天命が毎日来ます。 정인. 証人、 아시겠죠? お分かりでしょう。 지금까지 많은 사람들이 실패거든요. 여러분은 성공하세요. 今までいろいろと失敗の繰り返しでしたけれども、皆様は成功してください。 내가 아까 이 영상을 이렇게 봤는데 될 것 같아요. 先ほどの映像を見ましたけど、皆さんはできるっていうふうに思います。 요리하라니까요. このように四角の朝からやり 쉬워요? 아니 어려워요? 簡単でしょうか、難しいでしょう 쉬운 か。 겁니다. とてもとても簡単なことです。 반대로 한번 해볼게요. じゃあ反対にやってみたいと思います。 밤새도록 돌아다니다 아침에 겨우 일어나서 もう毎日夜更かしをして、そしてやっと起きたとします。朝 밤새도록 뭐 영화 보고 뭐 게임하다가 겨우 일어나서 一晩中映画見たりゲームやったりして、朝もうやっと起きたとします。 막 바쁘게 준비해. でもう焦って急いで支度をします。 그래 막 갑니다. そして走って出ていきます。 그래 회사 갔어요. で会社に到着しました。 막 졸려. でもうすごく眠たいです。 얼른 퇴근하고 싶어요. 早く退勤したいっていうふうに。 그래 퇴근해 나옵니다. で退勤しました。 그런 모습을 낮에는 다른 사람도 보게 돼요. そういう居眠りをしている姿を他の人も見ているのです。 그래 놓고 밤 되면 또 돌아다닙니다. そして夜になるとまた目が覚めてどっかしらふらついていきます。 그래 살았거든요. 今までは実はそういう生き方をしてきたんです。 여러분의 아침에 딱 일어나세요. 皆さんが朝起きたとします。 힘을 기르세요. で力を蓄えてください。 여러분이 다 아침에 나서 힘을 기르는 겁니다. 朝起きて力を積んで蓄えていくのです。 낮에는 뭐합니까? そして昼間の時間は 사람 살리는 겁니다. 人を生かすこと、 회사도 살리는 겁니다. 会社を生かすこと、 산업도 살리는 겁니다. 産業も生かすこと、 밤에는 뭐합니까? 夜の時間は 미래를 꿈꾸는 未 겁니다. 来を夢見ることです。 그렇죠. そうです。 이걸 계속 하라니까요. これを継続的にやるっていうことです。 이거는 하나님의 사람이면 누구나 할 수 있는 거예요. これは神のものであるならば誰もができることです。 그래서요. 예를 들면은 제 같은 경우는 오늘 제가 한 5시에 일어났거든요. 例えば今日私は早々5時に起きました。 그러면 여러분을 만나는 시간이 이 시간이니까 9시 출발해야 돼요. ということは皆さんに会う時間を考えて9時には出発しようと思いました。 근데 4시간이라는 어마어마한 시간이 내게 있는 という 겁니다. のは4時間っていうものすごい余裕の時間が私にあるのです。 그 4시간 동안 뭐 했냐? その4時間やったことは 이거인 거예요. この呼吸をやりながら最後の資格の内容をやりました。 그래서 지금 일본의 제자들이 알아들으면 반드시 일본 살리는 역사가 나게 돼 있다. 日本の弟子たちがこれが理解できるならば必ず日本を生かせるようになるっていうふうに思いました。 그래서 어떤 어려움이 와도 요셉은 흔들리지 않았습니다. そこでどんな苦しみがあってもヨセフは揺れなかったということです。 요셉이 고백했습니다. ヨセフは告白しました。 여호와께서 나와 함께 하심으로. 主が私と共におられますので、 그렇죠. そう告白しました。 아니 여러분 회사에 증거가 와요. 아니 당신이 어떻게 해서 이랬냐? 여호와께서 나와 함께 하심으로. 皆様の会社に証拠が現れます。どうしてですか？主が私と共におられますので。 아니 여러분 통해서 흑암이 다 무너져요. 다른 사람은 아니 어째서 그러냐? 皆さんを通して闇の勢力がすべて打ち砕かれました。どうしてですか？ 그리스도 모든 문제 해결자. キリストすべての問題の解決者。 그렇죠. そうです。 여러분은 막 이상하게 망해버리는데 당신 어쩌다 그렇게 망했어 뭐. もう全部潰れてしまった状態でどうしてそんなことになったんですかっていうふうに。 여호와께서 나와 함께 하심으로. それは確かに主が私と 그러면 안 共におら 되잖아요. れますのでっていうふうには言えないのです。 그러니까 전도 어려운 거요. だから伝道が難しいのです。 그러나 아니 당신 사람 갈수록 멋있다. 여호와께서 나와 함께 じ 하심으로. ゃああなたはいつの間にかこんなにかっこよくなくて素晴らしいですねって言われたらやっぱり主が共におられますので。 그 다른 사람이 볼 때, 야, 저건 도저히 있을 수 없는 어떻게 저래 됐을까? 여호와께서 나와 함께 하시고. 他人が見るにあれはありえないことが起きたらどうしてなんだろうっていう時に主が私と共におられますので、 어떤 렘넌트 고백했어요. あるレムナントが告白しました。 공부를 꼴등했어요. もうビリになりました、成 이제 績が。 복음 깨닫고 난 뒤에 공부하기 시작했어요. で福音を悟って再 기도 度 하면서 勉強したのです。祈りながら 내게 카톡 보냈어요. 私にカカオトークが来たのです。 그래가지고 이제 1등 했어요. そして1位になりました。 그 다른 사람이
놀래가 이 어째서 그랬냐? 他の人がびっくりしてどうしてそんなことになったんですか 그 대답이 나 오직 그리스도. そしたら答えは簡単にただキリストですっていうふうに言い 그걸 ました 아무도 다른 사람이 보고 너 알 수 없어. 誰もそれには否定できませんノーとは言えない状態 그리스도 뭔데? キリストはじゃあ何ですか 설명해 주는. これを説明してあげるのです 세 가지 문제 해결자. サタンの問題の解決者だっていうこと 아, 그랬구나. なるほどそうですか 그래서 내가 고통 속에 있었구나. だから私が苦しみの中にいたんです 그 설명해 주면 돼요. 説明してあげればよいのです 그걸 더 많이 보게 하려면 의사 누가처럼 글 써도 돼요. それをもっとたくさん見せてあげたければルカのように文章で書けばよいのです 또 여러분들 어떤 사람은 작품 만들면 ま 돼요. たはある方は作品を作っていけばよいのです 매일 1000명, 毎日天命です 오늘의 1000명, そして今日の天命 지금의 1000명 今の天命 발견하는 겁니다. 発見することです 여기도 이제 이 메시지도 그냥 가는 사람이 있고요. こちらにはメッセージを聞いて、이걸 발견하는 사람이 있어요. この毎日の天命を発見していく人もいます 이걸 발견해야 돼요. 毎日の天命を発見していかなければなりません 저는 신학교 졸업하는 날 많은 사람이 예배 드리는데 저는 이걸 찾았습니다. 私は進学校を卒業する日私の毎日の天命を握って卒業しました 어째서 신학생은 많은데 세계복음은 안 どう 됩니까? して進学生がこんなにたくさんいるのに世界福音化はうまくいかないんだろうか 그거 질문했어요. それを質問したのです 목사님들이 많이 있는데 왜 교회는 문 닫습니까? 牧師先生がこんなにたくさんいるのに対して教会がこんなに減っていくんだろうか毎日の天 저는 命 이거 발견했어요. これを発見しました 계속 응답하게. そして継続的に答えられたのです 개척을 시작하는데 조그마한 교회가 됐어요. 開拓教会をしましたとっても小さな教会で 이거 발견했어요. 毎日の天命を発見しました 동시에 300군데 말씀 운동했어요. そして同時に300 그렇잖아요 箇所に御言葉運動が開かれました 겁날 게 없어요. 何も恐れがありません 왜 그러냐? どうしてか 흑암에 빠진 자들을 살리려고 하나님이 여러분을 부르신 겁니다. 闇に落ちている人たちを生かすために神様が皆様を召されたからです 교만할 이유가 아니고 감사할 일이죠. だから高ぶる理由が一つもありません感謝だけです 자격이 안 되는 나를 부르셨습니다. 資格にならない私を召してくださったからです 그걸 보고 은혜라고 합니다. それを指して恵みと言います 그렇죠. そうです 왜 내게 은혜를 주었습니까? どうして私にこんな恵みをくださったんでしょうか 다른 사람 살리라고. 他の人を生かすためです 이번 메시지는 항상 기억하셔야 돼요. 今回のメッセージはいつも記憶してください 2시 반에 또 마지막 메시지를 ま 하겠습니다. た2時半に最後のメッセージをします 기도하겠습니다. お祈りします 하나님 神様 감사드립니다. 感謝します 하나님의 것을 보게 해 神 주옵소서. 様のものを見ることができますように 하나님이 주시는 힘을 얻게 해 주옵소서. 神様からの力を得ることができますように 하나님이 원하시는 일을 하게 해 神 주옵소서. 様が願われる働きができますように 오늘부터 치유되는 역사가 일어나게 해 今日か 주시옵소서. ら癒される働きに預かりますように 오늘부터 사람을 살리는 역사 일어나게 해 今日か 주시옵소서. ら人を生かす働きになりますように 예수 그리스도 이름으로 イエ 기도하옵나이다. ス・キリストの皆によってお祈りします。アーメンアーメン